また写真よろしくね。あ、歩いてる歩いてる。ドーンドーンって。でかいの店。あの背中。みえさんと同じぐらい背中。見て置いてるから見て。うわすごい。みーちゃん。うわすごい。じゃん。じゃあ見てすごいね。ねえ。ねみーちゃんいつもテレビでしか見てないからほら見て本物だよ。